サイプレス上のまた来る許さん。世界初の無人プロレスにふさわしい三上師匠フルボッコやるぞ。何をやるかは全く分かってないけど、とりあえず松本都をぶっ潰す。ファイヤー。この無人プロレスって、はい、多分皆さん何だって思うと思うんですけど、はい、崖の富士女子プロレス、はい、オーナー代理なんですけど。あ、そうでしたか。そうですよ。その高木半四郎代表とオーナーの、丸投げによりまして、はい、実現しました。そうですか。いや、ね、無観客っていうのはね、はい、今この状況の中ありますけれども、はい、この無人無人なんですよ。実現大丈夫ですか、松本さん。もうこれ実現しちゃったんで、やるしかないですよ、こんな。やるしかないですね、この状況。はい、やるしかないですよ。そうですね。それでは、現地に出ようと思います。はい。
どうですか。いや、死闘でしたよ。もう師匠どうだったでしょうよ。いや、もう本当ね、なんだろう、お互いのちょっと心のある中にあるわだかまりを本当解消すべくね、わだかまりしかなかったですけどね、バチバチやりましたけど、本当にバチバチやりました、はい、でも今回本当にサウエさんにしかできない、うん、あの役割だったと思ってなんでそう思ったのかみんなそう言ってるんですけど、本当に私より全然詳しいぐらいプロレスマニアで、まあ、ラップではもちろんすごいし、でも無事すごい一線を引いてらっしゃるから、分別のあるプロレスオタクだから、こういった無人ってことで初めてリング上がっていただいたって感じで、いや、ついにプロレスデビューしちゃったから、はい、しましたよ、ね、もうまたいじゃったまたぎましたよ、もうこっちをメインに渡してほしいぐらいですけど、いやマジでそう思ってるんですけど、はい、いやかなりね、あの、まあ、本当無人だったんで、無人です、まあ、我々もどういう風になってるかもね、わからないんですけども、一人も分かってる人いなかった、いなかったっていう、ね、私も含めて分かってないあともう今でなんかそのちょっと激しい曲ではもう叫んだりとかするけど、それ以上に声出して完全に喉飴なかったらやばかったなっていう、そうですね、そう、逆にレスラーだとそれが普通だから気づかなかったかもしれない、うん、ステップアップしましたね、もう階段上りましたよ、ちょっとあのラッパーとして喉の強さをね、そう、今回あのラッパーとしてもね、そうそう、上がった感じがするんで、はい、すごいいい経験でしたけどなり上がりましたよ、師匠、逆に師匠になっちゃった、師匠ですよ、ラップに師匠だけど、喉とプロレスは師匠なんで、また今回だけと言わずに二度三度に、はい、今回3回目ですしね、そうですね、こうやってご一緒させていただきます、はい、ね、もうこの無人プロレス、無人ですよ、無人ですね、本当に、これ発案したあの社長に、大社長に、あ、大社長、高木さん逃げましたよ、そう言うだけ言って逃げましたよ、そうね、最後フリースタイルやってるのに、あ、そういえばいないなと思って、そうなんですよ、名前言うの忘れちゃってて、高木さんの丸投げって表向きじゃなくて本当に上気を逸してて、毎回こんな感じなんですよ、すごいな、今回でも今までで一番すごかったかも、すごいですね、これよく考えつきましたね、これですね、全部大社長が悪いですけどね、こんなはい、でも私はすごい幸せです、はい、もう楽しくできました、うん、ありがとうございます、めちゃめちゃ面白かったです、じゃあもう専属で専属で、うん、専属フリー、専属無人プロレス、レスラーとして、生え抜きレスラー、もう第1号として、第1号、はい、他にやるやつ出てきてるのかなっていうのはねえ、まあ面白いんで、これはもうぜひぜひ皆さんもチャレンジしてみてください、ぜひぜひお願いします、